こんにちは、永田です。今回は大変お待たせいたしました、私の冬のコーディネートの動画を撮ってみました。楽しんでいただけると嬉しいです。結構見覚えというか、なんか見たことあるなってお洋服たくさんあると思うので、参考にしていただければと思います。この大きいワンピースは古着屋さんアッシュで買ったもので、パンツは夏にも履いてたジャーナルスタンダードで買ったサーマルパンツです。で、ブーツはマルジェラの旅ブーツで、アウターはマルジェラじゃなくてマウジーのモコモコ、これめっちゃ使いやすくて気に入ってます。で、バッグは5080っていうバッグですね。最近ほんとこれしか使ってないです。結構見たことあるコーディネートなんじゃないかなと思います。はい。で、次はこれはスウェットがワッフルっていう古着をリメイクしたブランドなんですけど、こう左右で変えてるようなデザインになってます。で、パンツが、これは確かなんだっけ、ローリーズファームで買ったスウェットパンツっていう感じか、リブパンツみたいなやつなんですけど、裾を切って自分でなんかスリットが入ってるようなデザインにリメイクってほどじゃないですけどしました。で、スニーカーはコンバースのヴィンテージのものです。これすごい可愛いですよね。で、アウターはアルファのライナーコートを着ています。で、こうライナーコートだけだと普通に寒いんですけど、スウェットとかだと中にたくさん着込めるので、めっちゃ寒いなっていう時はスウェットの中にインナーダウンとか着ちゃったりもします。結構あったかくなるのでおすすめです。ほっぺたのお肉ほんとすごいな。シャツがイエナで買いました。これノーカラーのシャツだとカジュアル寄りな私でもいろんなお洋服に合わせやすいなと思ったから買いました。で、パンツはちょっとブランド名読めないんですけど、すっごく履きやすくて、ブーツに合わせると足長効果がめっちゃあるので気に入ってるパンツです。で、ブーツはマルジェラ、アウターはマウジーです。で、ピアスは友達が手掛けてるブランド、ハンドメイドブランドみたいなのを友達がやってて、そこのピアスです。で、このポーズ私ほんと好きだな、夏にもやってた気がするはい、こんな感じです。はい、最後です。最後は結構メンズライクな感じに仕上げたんですけど、アクセサリーで女性らしさを表現してみました。あと靴もね、ちょっと可愛らしいローファーです。これはディエゴベリーニっていうイタリアのブランドです。ニットがオーラリーで、中に着てるロンティーがチャンピオンで、パンツがシンゾーンで購入したものです。結構こういう色合わせ好きなので、今年よく着てたなぁと思います。で、アウターはシーバイクロエのものです。これはファミリーセールで購入したもので、定価が 7-8万だったと思うんですけど、それが15,000円だったので、友達と2人してこれは買いだねって言って色違いで購入しました。以上です。では今回も最後まで見てくださってありがとうございます。また次の動画でお会いしましょう。永田でした。かなり駆け足ありがとうございます。またねー。